2024年明けましておめでとうございまーす。尼崎の夏みかんです。2023年はもうあっという間に過ぎた1年で、今まで生きてきた中で一番自分自身成長できた1年だったなって思います。で、この1年2024年はいっぱい目標とか夢はあるけど、まずはママとパパとおじおばとみんなの自慢の存在にもっともっとなれるように頑張りたいです。あと、お仕事でいろんな地方だったりとか海外だったりとか行っていろんな地方で応援してくれてるみんなにも会いに行ってみたいなっていうのが一つの目標でもあります。で、やっぱりちゃんと毎日手洗いうがいとかをして、2024年もずっとずっと健康でいれる一年にしたいです。これからもこの一年もいっぱいいっぱい笑顔で頑張るので、夏みかんの応援よろしくお願いします。みんなもいい一年にしようね。みんなのこと大好きだからね。バイバーイ。